クックマンだ。そして前田だ。はい、今日もこれ使います。東和乾物さんの大豆ミート。だいぶ使いました。だいぶ使ったね。はい、半分ぐらい。でもまだこんなにあるんだね、はい、はい、今日は何を作るかというと、これを使って雑炊。お、梅雑炊。意外。いや、これからの時期さ、梅が美味しいじゃない。そうですね、ね、今もう梅仕事中ですね。そうでしょ。はい、はい、じゃあこれ作ってきますんでね、うん、皆さんね、最後まで見てください。はい、じゃあ梅、まずはちょっと細かい作業なんですけども、梅の出汁を出やすいようにね、はい、叩き梅を作ります。はい、じゃあ鶏肉をまずはね、鶏ひき肉、今日も油が少ないところ、これをね、そのいっぺんじゃなくていいね。はい、こんなもん。前田くんとクックマの分は2人分だからね、これぐらいですね。で、まだ大豆ミートを入れないで、どこで入れるかというポイントがあって、ある程度出汁が完成して、味が完成したらキュッと入るようにして、ここはまず一煮立ちさせて、ある程度アクがそんなに出ないんだけども、アクをすくった後に味付けします。チャンネルはそのままね。これ動画の視聴維持率見たらさ、すごい短い人とかいるからさ。そうなんですか。そう、細かく見れんだぞみんなだから最後まで見ることね、結構一生懸命やってるから、お願いしますよ皆さん。そこまで見れるんですね。見れる。あと飛ばす人がいるから、うん、飛ばさずにこう見てくれればさ、だから分かった、俺たちのトークがつまんないかもしれない、うん、そうですね、それあるよな、はい、まずはこうね、アクの取り方なんだけど、まずここで取んないんだよ、まだ、うん、少しアクとアクがこうくっつくから、はい、それからね、取るの。取り方もね、ちゃんと説明しますから、どうか残っててくださいよ皆さん丁寧に取り方も教えますから、家庭で簡単にできるようにしますから、もう出汁は取らない。ほら、こう、靴、ほら、ね、こう、ここでね、アクとアク同士がこうくっついてくるんですよ。そしたら、少し寄せてあげる。ね、見て。で、全部こう強くしすぎちゃうと、ここで強くしちゃうと全部回っちゃうから、少し弱めます。火をこう弱めます。ね。はい、これぐらい。そうするとこう、アクが取りやすくなります。でね、はい、こう寄せて、取る。で、ここの辺、ダマがあるのか、もうこう、こういうところがコメントしなくていいからね。ダマがあるとか、たまにする人がいいんだよ。はい、じゃあここで取り出したのが、タイ出汁。これで大体味の基本。タイ出汁とか白出汁とかでもいいんだよね。で、ここで、梅雑炊だから、こうやって、ね、梅の出汁もここにこう入れちゃう。こうやってね、刻んだやつ。これで沸いていけば、だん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 味が馴染んできますから。で、梅をそのままポンって入れるだけでもいいんだけど、全体にこう梅の味が、ね、これがまた美味しいんですよ。クックマン梅大好きなんですよ。毎年ね、梅つけてるんですけども、見てくださいね、クックマンの梅干しの漬け方ってのもありますからね。出ました、はい、ここで主役の登場。ここで初めて味が整ったら大豆ミート入れるとね、吸いますね。これは吸います。吸ってます。吸ってます。すかさず食物繊維たっぷりなもち麦、これ入れますよ。前田君今日たっぷり食えるよ。全部いくんですか。全部いきます。全部いった。全部いって、はい、こうこれ馴染ませるためにね、しばらくね、煮ます。このまま 1,2 分放置ですね。はい、はい、卵溶きます。腰をね、完全にこう切ります。はい、じゃあ味が決まってある程度したら、ここでね、入れていきますよ。スーッと、はいはい、スーッと卵を入れていきます。で、あんまり火が入りすぎちゃうと美味しくないから、こう混ぜて、もうこれで軽く一つに立ちしたら、これ止める。ふわふわしっとりの卵、プロの技ですね、これね。出ちゃいました。はい、出ちゃったよ。あとは盛り付けて食べます。はい、できました。美味しそうだ、これね。はあ、卵もふわふわ。はい、ごまなんだけど、おすすめはね、クマ、手で少し分かるから、
こうやって潰すのよ、こう半分。そしてごまの香りもふわっと美味しいんですよ。からの三つ葉、これもね、三つ葉も結構ある程度たっぷりあると香りで満足するんでね、食欲が味で満足するっていうのも、香りでね、濃い味じゃなくても香りで結構満足する場合もあるんで、はい。からの海苔、海苔ですね、海苔をこの辺ちょこんと、そして梅を添えて完成です。美味しそうですね。いただき、それでは皆さんいただきます。まずはね、この何もない、この透明なだしでふわふわの卵で、もち麦ですよ、もち麦と大豆ミートですよ、雑炊じゃないですか、こんなことができるんですよ。はい、来た、美味しい、もう美味しい、はい、ヒット。大豆どうですか、大豆のマッチ具合は。マッチ具合ね、やっぱりね、ひき肉よりはしっとりしてるからパサパサ感がそんなにない。でもね、その大豆ミートまだ一口しか食ってないから分かんないけども、意外とね、いい意味で分からない、うん、肉って言われても肉だね。ただこの梅との相性が本当にいいですね、うん、だって豆腐と梅とかも相性いいじゃん、うん、だから納豆と梅も相性いいじゃん、だから大豆と梅っての相性が抜群にいいわけよ。こうやってまずいわけがないよね。ほら来た、食べたら分かる。でこのもち麦っていうのも食物繊維が豊富で、すごいごっそり落としてくれるから、体の腸の腸内のね、うんこ、うんこって言っちゃったうんこごっそり落としてくれるから、だからね、皆さんね、あのもち麦を食べるといいと思います。ダイエットですごくいいです、はい、前田くんもこれから食べてもらいますね。になります。もう早く食べたくてしょうがないでしょ。そうです ね前田くんいいですよ、食べて。そうですね、いただきます。香りからね、やっぱさっき言ったみたいに、うん、香りがいいですね。あ、うん、全然わかんない。わかんないね、うん、いや、米、もち麦も、うん、米みたいに伸びないんですよ。そうだね、うん、ちゃんとこう存在感があるから。そうそうそう、こうちんたら食べても全然なんか、うん、お粥みたいになんないですよ。そうですね、うん、どちらかお茶漬けに近いような雑炊ね、うんうん、そう、そう、梅とこのあれで、うん、ちょっと本当にお茶漬けっぽい。そうだね、で、ちゃんと食感もあるから、うん、噛むという、そう、噛める、うん、なんかついつい飲んじゃうじゃないですか、うんうん、デブ業界で雑炊を飲み物っていう、はい、なるほどね、うん、じゃあ噛むんだ、ね、言葉があるんです、うん、これ全然噛めますもん。あ、いいですね。大豆ミートもちゃんとこう、うん、存在感があるんでいいよね、うん、これなら続けられそうかな、うん、全然わかんない。しかもこの量全然食っても OK ですから、うん、全然食っても罪悪感ゼロですよ、これ。そうですね、ね、で楽しく美味しく食べられるっていうのが、うん、やっぱりククザップの一つのね、うんうん、醍醐味ですから。優しい梅、うん、梅が優しい。わさびも入れてね。そうです、味変でちょっとわさび、はい、と。あ、美味しそう。うん、お茶漬け、クタニエンのお茶漬けですね、これ。うまいこと言っちゃって美味しいよね、うん、本当に美味しい、これは、うん、やっぱり、うん、覚えといた方がいい、本当にね、これ食べられないっていうのが一番のストレスじゃない、うん、ダイエットとかには。でもこれ楽しくね、で結構なまあまあの量を食べられるっていうのは、うん、そう、やっぱこの大豆ミートならではのね、うん、持ち味っていう、とにかくね、ガツンと食べてるぞっていう感じが出るっていうのはありがたいよね、うんうんうん。この大豆ミートがアクセントになるね、うん、いいよね、しっかりお腹に頼む。だから肉入ってると思うから、うん、ごちそう感出ちゃってます。出てるね、うめえよ。普通の雑炊よりは食べるの時間かかるよね、これね、うん、うん、あったかいものだと落ち着くね、うん、この肉、大豆ミートも戻しておいて、うん、もち麦も茹でて冷凍しとけば、うん、さっとできますよね。できるね。いろんな料理やってる方いらっしゃるじゃない、うん、かなりうまい料理を作ってる方だと俺は思ってるんだ、うん、本当にこれ本当マジで、うん、プロ目線で見て、うん、
すげえクオリティ高いんですよね。普通に出せますもんこれ。出せるでしょ。あのお店で出せるようなやつを家庭でこう皆さんが作れるようにね。そう、やってますんで、これ出しても多分普通に美味しいってなって終わりですよ。だよね、はい、うん、これ、うん、ぜひ作ってみてください、うん、だから最初に言ったように、うん、ね、最初だけ見て切っちゃうようなね、視聴者さんお願いしますよ。最後までこういういいコメントも言ってんのにな視聴維持率を上げてください、うん、というわけで今日は大豆ミートを使った梅雑炊でした、うん、まだ食っても遅く食べるの遅くなったね。だって結構倍ぐらい入ってたから。そっか盛りが良かったそっかそっか、うん、そんだけ食べても大丈夫と、うん、最後合わせるよじゃあ、うん、はい、せーの、完食。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。またね。もうこれを早速焼いていきます。最後までご視聴いただきナイスクック東亜乾物さん、大豆ミート最高、ダイエットにいいからみんなも食べてみてね。次はあなたのところにクックマンが現れるかもしれない。じゃあな。